それは予想通りじゃあ始まれば一人芝居だ。ずっとそばにいたって結局ただの感覚だ。感情のない愛のストーリー、それはいつも通り慣れてしまえば悪くはないけど、君とのロマンスは小さいから手つきはしないこともっと近くなっていて会える
연세대학교 노원동나파 밴드 랩대였습니다.